皆さんこんばんは、ほなまるです。最初にちょっと説明というか、前置きなんですけど、ちょっとここ最近ずっと高熱を出していて、で、結局コロナではなかったんですけど、なんか原因不明の多分、風邪っぽくて、ちょっと喉がやられてしまっていて、声がどうしても出しづらい状態なので、ここから先は多分、テロップに変わると思います。で、今暑いですし、体調崩しがちになると思うので、皆さんも本当体調には気をつけて、あとコロナもね、すごい増えてきてると思うので、不安な日々がまだ続いていますが、皆さんも本当ご自愛ください。で、私の方はもう熱も下がって、ある程度ちょっと体調が、治ってきてるなっていう感覚はあるんですけど、もう本当に高熱の時、きつくて、それこそ3日間、木曜日から熱が出始めて、今日の夜ぐらいから、今日の朝か、からやっと落ち着いてきて、本当にもう節々は痛いし、何が一番辛いと、もう体の痛みがひどかったんで、もしかしたらインフルエンザなのかもなって思ったんですけど、今その発熱外来もどうしてもちょっとこういっぱいで、今日も朝、土曜日なんですけど今、朝に電話かけまくったんですけど、どこも予約でいっぱいで、やっぱ月曜日まで待ってもらうしかないっていう感じで、で、月曜日に、ちょっと行って検査しようかなって思ったんですけど、インフルエンザの検査ってちょっと日が経っちゃうと、反応が出なかったりするので、出なかったとしてもとりあえず病院には行ってみようかなと思ってるんですけど、そんなこんなで、ちょっと体調が悪くて、ツイッターの方にも、リプライくださった方とか、いろいろいたのに、すぐに返信ができなかったな、そこで、ちょっと本当にしんどい3日間を過ごしていました。ちょっと、とりあえず安静にしておこうと思います。さあ、8月2日のほなまるがちょっとアフレコをしていきたいと思います。本当に辛かったですね。で、本当はテロップにしようかなってちょっと思ったんですけど、間に合わないなと思ったので、ちょっとアフレコにします。で、今回このハイプパンダを買いました。あとこのスカルパンダとアダムスファミリーのピンバッジのやつね、を開封していきたいと思います。で、ハイプパンダはね、結構揃ってきちゃっていて、先にこっちね。じゃあ、今多分教えてくれると思うんだけど、このキティと、何指差してね、これ。ラーチか。と、おばあちゃん、グランマと、パーカーの4つを持ってるので、それ以外だったら何でもいいよって感じですね。で、狙い的にはウェンズデイとラーチが欲しい感じですね。ほんとね、なかなかね、これも揃わなくて、あんま数買ってないっていうのもあるんですけど、シークレット狙ってるんですけどね。で、今回出たのは、じゃーん、このおばさんでしたね。あ、これかーって多分思いながら開けてるんですけど、かぶんなかったんで、よかったなって。で、これ台紙もね、一個一個可愛くって、で、飾ったのがこちらですね。いや、ピンバッジね、このコルクボード買ってから集めるの楽しくて、ちょこちょこ買ってるんですけど、今回はこんな感じでした。さあ、続いてはハイプパンダですね。ハイプパンダはね、さっきちょっと軽く言ったけど、
もうほぼほぼ揃ってて、このミルクティーガールとラッパーとそのシークレットだけになります。でこのあとね、衝撃的なことが起こるので、皆さんぜひ注目しててください。まず、最高。ちょっと本当、いや喜びすぎてむせてしまった。え、マジ？このシークレットめっちゃ欲しかったんだけど、前も言った通りシークレットなんて絶対出ねえだろうと思って、どうしよう、やば、嬉しすぎる、やば。最近さ、すごくない？なんか、運使い果たさ、あれ？私これもしかしてさ、運を使ってて具合が悪くなってるはないよね。え？そこで補われてる？もしかして。お前の体調と引き換えに、シークレット出してやるよ、みたいな感じもしかして。それはありがたいけど迷惑だな。かわいい、すごい嬉しい。まさか出るとは思わなかったわ。なんか出たらいいなと思ったけど、出ちゃうものなの？みんなシークレット出した時ってこういう感覚なんだね。うわ、嬉しい。ここにあるさ、このディム君もさ、シークレットで、この間初めて弾いて、もうこんなことないだろうなって思ってて、でもなんかその結局、一番好きなのが、スカルパンダさんだから、ね、スカルパンダさんのやつでも、シークレット欲しいなとは思ってたけど、いや、まさかだわ。めっちゃかわいい。え、てか、嬉しい。やっぱ好きなデザイナーさんのシークレット出ると、気持ちが全然違うね。そのディムク、めっちゃ嬉しかったんだけど。嬉しい、やば。ってことで、ちょっと咳がすごいので、黙ります。はい、まさかのシークレットを出すっていう展開でした。で、2箱目。まあなんか、かぶってない子が出てくれたらいいなと思いつつ、開けたんですけど、なんと、ドンかぶりですね。なので、この子はちょっとお譲りに出そうって思ってしまっています。
はい、というわけで今回はこのスカルパンダさんの、アダムスファミリーのピンバッジとハイブパンダの開封でした。最後までご視聴いただきありがとうございました。もしよかったらですね、あのツイッターとインスタグラムもやっているので、そちらのフォローもよろしくお願いします。次回はですね、ちょっと何を出すかちょっとまだ決めてないんですけど、あのポップマートのちょっとはしごしたので、その動画が出ると思います。それでは次の動画までバイバーイ。